一番幼い鮮代なサイド立いててきてばれ。チェス句にあびちゃわし。ありがとうございます。はい、さんか。おはような。どうかな。 သွားရဲ။ပညာကီမွေးသောအဖွဲ့ကဆုံးဖြတ်တော့တယ်။ငရဲလဲ့လွေဆိုတဲ့ခြေကိုတဖြည်းဖြည်းဖြိုဖျက်တည်ဆောက်တာမှဖြစ်ပါနဲ့။အလုပ်များတော့ဆီတော့ဘယ်မှာလဲ။ 对不起。 you your darling. Oh, time. 我双手高举，别忘千万人万万心；别忘千万千万心。我眼睛也睁，我别大力，别为钱，受点气，别替我心，别替我心。你给我，给我。

ピアザとしてとうして紙芝居それ派を最後にこうるのは上座のです紙芝居というものは紙に書いた絵そして私たちの言葉で物語を伝えるというものです

毎日おじいさんは山へ芝刈りにおばあさんは川へ洗濯に行きましたおばあさん日課の芝刈りに行ってくるよある日のことおばあさんが川で洗濯をしていると川上の方から大きな桃がどんぶらこどんぶらこと流れてきました。おばあさんは 大きな桃おじいさんと二人で食べよう」<laughs> と言ってその桃を拾い家に持って帰りました <laughs> 夕方おじいさんが帰ってくると「おじいさんおじいさん今日川から大きな桃を拾ってきた二人で食べよう」「<laughs> おうそうかい食べよう」 とと言って桃を切ろうししましたすると中から大きな男の赤ん坊が「おきゃおきゃ!おきゃ」と言いながら出てきましたおじいさんとおばあさんには子供がいなかったので二人はとても喜びました そしてこの男の子を桃から生まれたので桃太郎と名付け桃太郎桃太郎とかわいがりましたたくさんご飯を食べおじいさんとおばあさんの愛情をたっぷり受けながら桃太郎はどんどん大きくなりましたある日のこと 裏人が鬼に苦しめられていることを知った桃太郎は「おばあさんきびだんごをこしらえてくれ鬼退治に行く」と言いましたおばあさんは桃太郎のためにきびだんごをこしらえましたそして桃太郎はおばあさんにこしらえてもらったきびだんごを腰に祝いつけ おじいさんとおばあさんに見送られ鬼ヶ島へと出発しましたどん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 道を歩いていくと肘に合いましたあーああ桃太郎どこへ行きなさる鬼退治だお腰につけているのは何ですか日本一のきびだんご ひと言い肘は桃太郎と一緒に鬼退治に行くことになりましたさらに道を進むと今度は猿が向こうからやってきました「ウキウキー桃太郎どこへ行きなさる鬼退治だ」「腰についているのは何ですか?」 日本一のきびらんぼひとつくださいお供しますと言い,い猿の桃太郎と一緒に鬼退治に行くことになりましたさらに道を進むと今度は犬がやってきましたワンワン桃太郎どこへ行きなさる鬼退治だお腰につけているのは 何ですか日本一のきびらんぼ1つくださいお供しますと言い犬も桃太郎と鬼退治に行くことになりましたどん,どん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 歩きようやく鬼ヶ島に着くと鬼たちは歌ったり踊ったりしていましたしかし 桃太郎たちを見つけるとお前は誰だ日本一の桃太郎だお前たちを倒しに来た日本一の桃太郎だと帰れ帰れこのん棒で倒してやるうわと言って襲いかかってきました桃太郎たちも 行くぞーお<ー>と言い戦い始めましたやられた桃太郎とキジとサルと犬はとうとう鬼たちを倒してしまいました桃太郎は 鬼の宝物を見つけ、車いっぱいに積み上げ、おじいさんとおばあさんの待つ村へ帰っていきました。村に着いた桃太郎は、おじいさんとおばあさんに温かく迎えられ、幸せに暮らしましたとさ、めでたしめでたし。

さまざまな国の方々との交流をしたいと思っておりますぜひ今後とも皆さんと一緒に日本の伝統の踊り、歌、紙芝居またビルマの踊り、伝統の踊り、歌を通して交流をしていきたいと思っていますアクアリサビを一番長い日本で連合され